クソベルベットルームへ。ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。どれやるぞ。まずはシュッと閉めるぞ。穴抜けたまわりました。この牙城をぶち壊せるか。ラウンド1さあこれひなぎくさん選びましたね。やっぱりこれひなぎく感じ。さあこれは出口さん、出口さんやっぱり選んできますね。なる神、出口なる神。さあ画面端で電光石火絡めたコンボにつなぐ。さあコンボつなぐ、コンボつなぐ、しっかりレナジャンプ。しかしそこからはつながないが、さあ AAA からつないで電光石火ペルソナ10段。さあ画面端、さらに電光石火ペルソナダッシュかける。容赦ない、容赦ない。ひなぎくでくっている。さあどう見てもひなぎくさんはこれコマンド表を見てる状況ですね。さあワンチャンポコった。さあ立ち火に切り返して、さあ見合って、さあ着地にコンボ。さあ投げて減る、減りすぎ。ちょっと頭おかしいんじゃねえのっていうぐらい出るこの感じの投げ。さあラッシュ電光石火。さあ十文字に一気に減った。ここはしっかりガード。さあ対空からコンボにつなげる。さあコンボつないで電光石火から十文字切りでとどめ。あただいま赤パッチョのフリップのついでにペルソナがフリップに切り替わって何でかやってる状況。まあ6時20分までなんでもうすぐです。普通に対戦したい方はちょっともうしばらくみたいな感じです。ただちょっとパッチョで多いんでかなり厳しいかもしれないですけれども、まあまあまあその辺は空気で、まあでも1台ぐらいはペルソナでいいかよね。っていうか多分その後焼肉行くから、うん、適当に全員で、うん、やるぞ。あなたのお姿とその分身ペルソナをイメージなさってください。では受けたまわりました。実力伯仲どうなるこの試合。ラウンド1はい、ピロリキンさんの鳴神とマルシさんのミツル、ミツル多すぎ。さあ、でこすか。さあ月影画面端、さあここの切り返しが強い。日陰で切り返す。しかしコンボでワンモアキャンセル。ジャンプ上から獅子文字ウダイン。しかしこれは空振った。さあボコスター。ちょっとパッツ
ト勢もね基本的に七方言いながらこうペルソナ触って面白い面白いって言ってる状況なんですけれども、さあこれはコンボしないで43キット、さあルフラインからリベンジはならなかった。ナルカミ強いですね、うん、なんかこのまままナルカミ強いですねずっといきそうな気がするんですけど、気のせいでしょうか、多分気のせいじゃないような感じ。ペルソナ4、ようこそベルベットルーム、ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。どれ、まずは任務であります。あなたそれでご分に王座防衛なるか。さあ魔法屋さんとアイギスは誰、ソラさんやな、ソラさんのアイギスと荒野さんですね。さあ、まあ、アイギスこれアイアンマンですね、要するに基本的にアイアンマン、あ、ダンスそういうのならアイアンマン。さあ、荒野さんモード入った。さあ、コンボ画面端、ちょっとアイギスのことが俺が分からない、実況できない、さっぱり分からん、これはちょっと勉強しとかないかいかん。さあドラゴンキックで入って一本目制したのは荒野チー。さあこれ表か裏か分からんところでペルソナ出していく、ていうかこのゲームガードできんのか。さあコンボしないで画面端、しかし切り返すアイギス。さあバルカン対空するが、これはしっかりガード、ここでコンボには繋がらんが、さあ始まった、始まったが、しかしここでバースト切り返す画面端。さあラッシュラッシュからコンボ繋いで始まった。さあ何段まで繋ぐ、まだ繋ぐ、まだ繋ぐ、しかしここで切れたが、まだ画面端から逃げられない、とにかく逃げられない。さあコンボ浮かせて KO。 前評判通りの結果となりました。あっちゃうペルソナ4、ジ・アル、ようこそベルベットルーム、ここは夢と現実、精神と物質の狭間にある場所。どうで、事件のようあなたの音を受けたまわりました。王座防衛なるか。あー出てきましたね、これ知恵は誰、知恵はゆうすいさんね、ゆうすいさんとカズ兄さん、カズ兄さんのナオト、ナオトちゃん、えナオトは女の子ですよ、ナオトは女の子ですよ、原作知らんかーってこうやって煽っていくえ、いやあれよう見てみ、暴体やから、暴体やから、いや多分あのペルソナの中で一番女キャラ可愛い、そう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 、
いやっていうかどう見ても男っぽいけど女。ちょっと難しそうなんですけどね、このナオトってキャラクター。まあ、ちょっと覚えたら結構わからん殺しがかなりできそうな。こいつだけなんか視聴性持ってるみたいな感じ。よく見てた。バカ軍団です。よし、だんだん撃ち込む。カズ兄さん、もうちょっとこれ切り返しに PD 使った方がいいっすよ。さあトラップ。まあ、このゲームのバーストは、まあ、切り返しのバーストとコンボ中のバーストで吹っ飛ばすと、あと単体で当ててゲージ全開ってやつ、この3種類があるんで。もうガンガン攻めるぞ。さあ一歩取っていったぞ。分析通り。いやいや、これやるから。2B の なんかみんなペルソナに寄り出した。ペルソナ パッチャの台が開き始めてる謎の状況。これどっちかって言ったら、その今有料でパッツァやってるのを開けて、こっちのパッツァやリプレイでやったらいいのかなっていう。まあこれちょっと今6時20分までですかね、借りてるんで、まあ、それ以降は開くというふうな形になります。いきなり切れた、容赦ない。ピロリキンさんに蹂躙されるユウコさん、これひどい、これひどい。いや、じゃないですね、これは梅田で揉まれてる系ですね。梅田でやっつけられてる系。さあ飛びから A をつないでコンボで、さあ乱れ。さあしかしここでお仕置き、引き掛けで対空。さあ両方切れた、覚醒。さあさあ乱れまでつないだ。亀橋行くというミツル強いぞ。さあ危なかった、これは一撃必殺狙ってましたね。まあこれはちょっと実力差もある